展覧会のテーマが、まあ、山形の彫刻家、山形の作家から見た西洋美術というのも一つ切り口になってて、じゃあ山形にいる私たちが国立西洋美術館の西洋美術の作品を見た時にどう感じるんだろう、並べた時にどういうふうに見えるんだろうというのも一つのテーマになってますので、まあ、そういった視点で大人の方は楽しんでいただければいいかなというふうに思います。かっこいいな、憧れの憧れのじゃあどれぐらい硬いか触ってみなよ、うん、白いの何何見えた？鳥。大きい鳥、ちっちゃい鳥。大きい鳥。大きい鳥。こう作品パッと見て、わすごくいいな、面白いなって思っても、あのコメントを見ると、あちょっと違ったいろんな時代背景があるんだなと思って、よくありますね。見るの好き？絵見るの。描くのも好きだね。めちゃくちゃ好き。